おはようございます。たまです。学園ヘブン、やっていきましょう。前回、2回戦を終わらせましてね、クイズをほとんどね、スポーツクイズを、ナルセさんに丸投げし、そして、太ももをペロリとされました。それで、そう、ナルセさんのね、ルートね、いろいろこう、ナルセさんのこうね、押してくる感じとか、ケイタ君のリアクションとか、いろいろこうね、語ってたわけですよ。私がそれを受けてどう思うかとかね。だけど、よく考えたらね、私もね、なんか私の書いた漫画もそういうやつあるわ、と思って。やらせて系男子ね、ありますね。ありますな。だからね、ナルセさんに言ったことがね、全部ね、自分のね、作品のね、に対するブーメランみたいにね、多分なってます。こういうのもね、興味のある方は、比べたら面白いと思うけど、そこまで、私はね、比べるのとかね、考察好きなんですが、そこまでね、してもね、って感じなんです。だからちょっと、私の作品のことは、まあ、ここで宣伝してもなということです。深くは語らずにいきますね。それでは、最終戦です。えい。うん。ナルセさんエンドがね、見れるんじゃないかな、今回。この動画分でね、最後までいけんじゃないかと。持てますよ。うん、頑張ろう。ナルセさんがお迎えに来てくれるよ。え、あ、はい。おはよう。ね。迎えに来たよ、兄。今日は一緒に頑張ろうね。はい、もちろんです。ね、なんか太ももペロペロされても、こう、この切り替えがね、ケイタ君もね、一晩寝たら切り替えましたね。あ、でもそうでもないのかな、この立ち絵のね、爽やかな笑顔が。ナルセさん？あ、ああ、なんでもない。あ、ナルセさんの方がなんか意識してるやん。いいくないですか、こういうのね。ただね、どんなの？嬉しいだけ。なんかこう、同じ、環境、段級、同じテンションだけで、キャラクターが、ずっとずっと、攻めてくると、リズムが同じになっちゃうんで、ちょっと飽きが来るんで、違う一面とか、違う流れがね、出ると、嬉しいってなってね、ちょっとギャップ萌えするんですけど。そうだよ。だからね、ナルセさんともね、気まずくなったりとか、ちょっとナルセさんが怒ってみたりとか、そういうのがあってもいいかなって。西園寺さん、ちょっと冷たくするじゃないですか。で、冷たくされたことで、ケイタ君が、ね、冷たくしてみるもんやなって私が言ったと思うんですけど、ナルセさんもちょっとそういうのがあったらまたケイタ君が焦るんじゃないかな。だって、こんな大事な時に、ケイタは僕とペアを組んでくれた。ナルセさんずっとこのトーンなんだな。こんなに光栄なことって他にないよ。ね、そうなんだよ。なんかね、ナルセさんの機嫌を損ねちゃってケイタ君が焦るみたいなのもちょっとあったら、私的にはときめく。ナルセさんが引くとかさ。そんな。ケイタ。でも、すべて捧げてくれるのに。絶対君に捧げるからね。すごいね。まあ、最終戦は、さ、一緒に行こう。一番あれですからね。楽ちんっていうか、何もしなくても勝てますからね。あ、はい。
うん、ケイタ君はもう意識したよね。俺頑張ります。そこは考えないの。お待たせしました。はい、飛ばすよ。それじゃあこれからベルリバティスクール MVP 戦決勝戦を始めるよ。はい、飛ばします。トランプまで飛ぶんじゃない。あ、飛ばないかな。ね、来たね。まずは僕がカードを引くよ。カードオープン。ラッキーセル。これはもうどっちもね、7より上なんでね。クマちゃん様に微笑むのか。そんじゃそっちもカードを引いてね。こっから選ぶんだよ、はい、このカードだ。おーらら、僕の負けだよ。勝った。ここで成瀬さんになるのかな。もっと嬉しそうな顔しろよな。俺の勝ち。だからそうだってば。伊藤圭太くん最終戦勝利おめでとうございます。でもってベルリバティスクール MVP 戦優勝。負けちゃったのは悔しいけど、このクマちゃん様は男らしいサバサバした性格が売りだから、ちゃんと祝福してあげるよ。学園 MVP おめでとう。これってね、あの音なしでやってた時は、和樹が、まあ、理事長がボイスチェンジャーでクマちゃんの声やってるのかなと思ってたんですけど、そうですよね。これ声優さんは違うけど和樹が喋ってるんですよね。優勝得点のお願い事は後でゆっくり聞かせてもらうからね。それじゃバイビー。勝った。これ成瀬さん、ね、成瀬さんって言ってます。勝ちました。俺が勝ったんです。ケイタ、あ、なんか急にワープしましたね。あの、成瀬さん、今日は本当にありがとうございました。あ、成瀬さんはこの後も部活があったのね。ありがとう。今日の MVP 戦のこと？はい。そんなの気にしなくていいのに。僕はね、ケータ、君のために MVP 戦のパートナーになったよ。だけど、それは僕自身のためでもあったんだ。成瀬さん自身のため？そうだよ。だって僕にとってはそれが当たり前のことだからね。ケータがいないこの学園なんて僕にはもう考えられないから。だからケイタは何も気にしなくていいんだ。ケイタはこれからもこの学園にいるんだよね。はい、成瀬さん。安心したよ。おかげで僕もこれから毎日ケイタのことを見ていられる。ありがとうケイタ、君が頑張ってくれて僕は本当に嬉しいよ。そんな。君が謙遜することなんかないんだよ。ケータは自分のために頑張ったんだから。本当にありがとう。そしてもう一度言うよ。学園 MVP おめでとう。僕のハニー。成瀬さん。キャプテン。
せっかくハニーとお話ししていたのに邪魔が入っちゃったな。ごめんね、ハニー。これからテニス部の練習があるんだ。本当はハニーと一緒にもっと優勝の余韻に浸っていたいんだけどね。そうですか。仕方ないですよね。ごめんね、ハニー。よかったらまた一緒にお弁当を食べよう。もちろん僕の手作りのお弁当だよ。はい、それじゃまたね。なんかあれですよ、成瀬さんの優しさが染みますよね。あ、染みてる染みてる。じんわりと。どこから黙ってたらいいんかなと思ってね、早めに黙ったんですけど、ちょっと喋ろう。ケイタくんがね、成瀬さんの優しさがね、こうね、染み渡ってね、ギーンってなってますね。あ、寂しくなってるね。もうここでね、自覚して、ケイタくんから受け入れますって言わなきゃ、成瀬さんはね、手を出してくれませんよね。寂しくなっちゃってるよ。やっとこういう感じのキュンキュン感がケイタくんから出てきたね。西園寺さんの時はね、これが早かったん、早めに来てたんですよね。それで、成瀬さんの推しの方がね、強かったんで、ほら、やっとキュンキュンね、こう西園寺さんに憧れてた時のようなキュンキュン感をケイタくんがね、見せ始めましたね。すごい後半になってきましたね。あ、そうなんや。私いじめられるんちゃうってすごいね。心配してたんだけど、すごい。テニス部の人たち、いい人やん。ごめん、なんか。昔のエースを狙いに毒されすぎてるのかな。あんまりあれも見たことないんだけど。そっか。あら、すごい。もう公式彼女じゃん。あ、そうだった。でもあんなさ、ケータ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 言ってたらさ、ねえ、部員にね、ひそひそされるんじゃないかと思った。なるほど。成瀬さんも特技、人徳を持っておられたのですね。ね、このね、キュンキュンモード来たね、ケータくんからね。うん。一緒に。痛い。やっぱより成瀬さんが啓太くんを落としてるゲームだな、これはね。やっと啓太くんがね、このなんか啓太くんがやっとマックスになったこの達成感ね。ほら、啓太くんちょっとあれなのよ、200-200だねなんて言ってたけど、ずっとね、なんかね、199で止まってたって感じでね、なかなか最後の位置上がんないみたいな感じだったわ。それでちょっとね、そうそう、マックスではなかったのよ。あれよ、ほんと最初のときめもで言うと、しおりちゃんはあんな変な顔しても顔真っ赤にしてやってくるのに、最後告白しに行けへんのかいみたいなのね。あったんですよ。そういうのが、あとちょっと足りなかったのが、ね、やっと埋まったって感じ。成瀬さん頑張ったなぁ。主人公成瀬さんになってきた。ほら、平太くんがここまでね、来るまでが長かった。急に来たもんね。急になんかね、マックスになったね。もう抱かれる気満々になってきてる。
ね、あんなにこうね、受けまっしぐらとね、思いきや結構ね、踏みとどまってたんでね、ケイタ君。いや、そんなに期間なかったもん。これね、ほんとね、ときメモの卒業式ならね、もうすんごい待った待ったって思うんだけどね、成瀬さんね、2日3日でね、煽ってきてたからね、言い続けてくれてるっていうほどのね、期間はない。振り返ってるわ。うんうん。うんうん。成瀬さん攻めやからな。そうそう、それはね、成瀬さんが攻めだからよ。攻めだから。うん、もう圭太君の抱いてモードが、え、何このなんかカルピスの CM みたいな感じでみんなの前で好きとか言っちゃうのかしら。俺もほら好きです。わあ、部員さんがいるのにね。あれね、一目をはばかりまくっとった圭太くんが最後は一目もはばからずに言うんだね。ああ、素晴らしい素晴らしい。これもなんかやっぱまとまってますね、綺麗にね。私散々間でいろいろ言ったけどね。ハーニーで走り戻ってきそうね。カルピスソーダとかカルピス感がやばいな。行っちゃった。ハーニーで走ってきそう。もうダッシュで。ほら、ハニー。ハニー、今なんて言ったの？今の僕の聞き間違いなんかじゃないだろうね。いえ、あの、俺言いました、成瀬さんのことが好きですって。ハニー、好きだよ。僕も君のことが大好きだよ。だからハニー、もう一度言って。こんなの夢じゃないだろうね。ナルセさん、ナルセさん、お願いだよハニー、もう一度言って。さっき君が言ったことをもう一度お願いだから。あの、成瀬さん、俺は成瀬さんのことが好きです。成瀬さんと
その同じ意味で。ケータ行こう。ケータ行こうってどこに。僕の部屋。あ、ハニーの部屋でもいいよ。あ、ハニー、信じられないよ。本当に僕は夢を見ているんじゃないだろうね。夢なんてそんな。だったら今すぐ確かめさせて。いいよね、ケイタ。あの、でもテニス部は。今日だけはパス。ケイタが僕のことを好きだって。こんな嬉しいことがあったのに練習なんかできるもんか。これが夢かどうか。うん、もう夢でもいいんだ。夢でもいいから僕とケイタの二人の思いを今すぐ確かめたいんだ。ナルセさん。みんな、今日は自主トレ。いいな。キャプテン。ハニー、本当にいいんだね。もう今さら嫌だなんて言われたって僕は止められないよ。いいんです。だって俺、俺は成瀬さんのことが。目が覚めた、ケータ。まだ寝足りない？だったら寝ててもいいよ。ケータの可愛い寝顔なら僕は永遠にでも見ていたいから。な、ナルセさん。おはよう、ハニ。まだ寝ててもよかったのに。はい。な、あの。大丈夫？え、いえ、あの。僕のハニーはまだ寝ぼけているのかな？もしかして昨夜のことを覚えてないなんて言わないよね？いえ、あの、それは。
大丈夫です。俺、その昨夜のことは。よかった。かわいいな、僕のハニーは。俺がですか？うん。そんな目でじっと見つめられて、他にどう思えって言うんだい？眠っているハニーも、目が覚めてぼーっとした顔してたハニーも、覚えてるって言ってくれた時の赤くなったハニーも、今の不思議そうな顔したハニーも、どれもものすごく可愛いよ。成瀬さん。僕が想像してたのなんか足元にも及ばないくらいにね。もちろん昨夜の君も素敵だったよ。また赤くなってる。可愛いよ、ハニー。成瀬さん、そんな。恥ずかしい？僕のハニー。あ、恥ずかしいですよ。俺、そんな風に言われちゃったら。でも、ケイタは僕のことが好きなんだよね。成瀬さん。ねえ、もう一度言って。僕のことが好きだって。ねえハニー、僕に聞かせて。ハニーの声で僕に好きだって。いいだろう、僕のケイタ。好き。俺、成瀬さんのことが好きです。嬉しいな。ねえ、もう一回聞かせて。好きです。ねえ、もう一回。成瀬さんのことが大好きです。僕もケイタのことが大好きだよ。成瀬さん、俺も。成瀬さん、俺ドキドキしてます。好きだって言ったら、言った分だけ。そうだね、僕も同じだ。ちょっとね、もうちょっとね、笑いをこらえるのにもね、すごい大変だった。ちょっといろいろ言いたいことがあるけど、そのシーンでは黙ってよって思ったんですよ。でも笑っちゃう。なんかね、今こ、まあまあ、ちょっと今まあいいか、これ先を見よう。
エンドロールでね、またなんか喋るわ。なんか、ちょっと待ってね。あれだね。この立ち絵の、なんていうの？事後のシーンがあるのとないのとがあるんですね。ハニー。お待たせ、ハニー。待った？いえ、俺が早く来すぎちゃっただけですから。ときめいてるからね、ケイトさんね、もうね。優しいね、ハニーは。待たせちゃった僕が悪いのに。そんなことありませんよ。でも俺、成瀬さんが外から来るなんて思ってませんでした。中からだろうなって思ってたから、ずっとそっちを見てたんですよ。ごめんね、ハニー。今日は朝練があったんだ。日曜なのに試合が近いんですか？まあね、来週なんだけど、また応援に来てくれる？はい、もちろんです。それじゃあ、ケータ、行こうか。はい。今日はどこへ行くんですか？水族館。こないだ雑誌に載ってたところ、行きたいって言ってただろう。王道カップルを楽しみまくっている。でも、あそこってオープンしたばかりだから、今は当日チケットだって取れないって。僕に抜かりはないよ。ほら、これ。前売りチケット、手に入ったんですか？ネットでね。ちょっと七条に頼んで。七条さん、いい人。すごい。前売りでもなかなか手に入らないって聞いてたのに。七条さんにもお礼を言わないといけませんね。ハニーは気を使わなくていいよ。あいつにはケーキ一個約束をしてるから。甘党だっけ、七条さんって。ケーキ、ハニーにも今度焼いてあげるね。あ、俺楽しみにしています。ケーキも焼けるのね、すごいね。そっか、ハニーは甘いものも好きなんだね。それじゃあ今日はケーキが美味しいカフェにも行こうね。いくつかいいお店を知ってるから。それからお昼は、前にケータがパスタを食べたいって言ってたから、お店に予約を入れておいたよ。イタリア料理のお店なんだけど、オープンカフェになってるんだ。今日は天気もいいし、楽しみだな。おしゃれデート満喫じゃな。それから水族館に行って、きっと人が多いから僕の腕をしっかり捕まえていてね。水族館を出たら二人で港通りを歩こう。ライトアップされるとすごく綺麗だから。成瀬さん、ねえ、一時はね、なんか人気のないところ選んでたのにね。周りの羨ましそうな顔が目に浮かぶな。今度は見せびらかしたい欲が。そんな、みんなにたっぷり見せつけてやろうかな。僕の可愛いハニーに虫がつかないようにね。そんなの恥ずかしいですよ。それに俺、女の子たちの視線もちょっと怖いし。ケータがあんまり可愛いからみんな見とれちゃうもんね。そうじゃなくて。あ、そういう風に思うようになってる。あ、バカバカ、ケイタのバカってなってる。どうしたの、ハニー、顔が赤いよ。
何でもありません。が、普通熱を測るときは額に手を。ナルセさん、人が来るから、バチューされたのね。はい、終わりました。ナルセさんルートはね、ちょっと今ねピークでね、面白かったのはあの連れ去るあたりからちょっとね笑いをこらえるのにねすごい必死だったんですけど、もうねなんか部員たちからするとさ、あれだよね、こんな後激しくてんてんてんって言われまくりますよね、なんかね。でしかもあの夕方にねダッシュで今日は部活はいいよって連れ去って、で暗転後っていうかホワイトアウトなの、暗転なの、あれあの後朝だったんで思わずね、なんか睡眠が長かったのかプレイが長かったのかって、夕方からね、なんか最初あの部屋に連れ込んだ時に連れ込んだケータの部屋だけど、まあ部屋に入った時にね、あら明るいうちからって思ったんですけど、そしたらもう朝だったんで、まあえらい長いことって思っちゃって、でそれが寝てるのが長かったのかプレイが長かったのかとかってなってね、すごいもう爆笑しそうになったのをもうすごい我慢したんですけど、やっぱ見てる人にね、あそこはちょっとやっぱりね、せっかくのラストシーンなんで私がとやかく言うよりもね黙ってた方がいいなと思ったんですけど、めっちゃもう笑いこらえんのにね大変でした。ナルセさんも面白かった、ナルセさんはね面白かった。でいろいろね、私が翻弄されてこうじゃないかあじゃないかって思ったり、あでもナルセさんはきっとこう思ってるからだとか、すごい面白かったですね。で面白いこともしてくれるし、すごいね楽しかったですね。サイオンジさんはもう単純に私が好きなキャラクターで一番好きだから、どうしてもやっぱりサイオンジさんサイオンジさんってなっちゃうんですけど、ナルセさんはうわーって引いてみたりもするんだけど、そのなんかねキャラクターの振り幅が面白かったですね。楽しかった、キャッキャキャッキャしましたもん私がね。それであれですもんね、まあミキシンさんのね声でもう本当にポイントポイントでねささやくところにねすごいね演技入るんでね、ミキシンさんの声もね良かったですね。やっぱミキシンさん言えない、もうね、あ43分の9、ミキシンさんのねあのポソッとバーって喋ってポソッと喋る一言にもうすごい全力のね芝居入ってる時があってね、うわーってなるんですよね。あれがね素晴らしかったね。でもねなんかねこれをしちゃうと成瀬さんの絵になるんで、もうちょっと止めときますが、 PC 版の時はねもっとねがっついてうわーってあのまま啓太くんを抱きかかえてたとこあんま覚えてないんだけど、まあ大喜びして連れ去って、私成瀬さんの部屋に連れ去ったイメージだったんですよね、なんとなく。でも啓太くんの部屋だったんですけど、連れ去ってあのものすごいもうね盛り上がって、啓太啓太啓太って言ってハイテンションで襲いかかるっていうか、うわーって感じだった記憶ですね。だからそれをねミキシンさんに演じてほしかった気もしますね。ちょっとねそのイメージからするとね、事後で朝が来ましたよっていうやり取りはね落ち着いてた気がしますね。なんかあ意外と成瀬さんにしては落ち着いてるなって感じでね、サヨンジさんの受けとか、まあ、攻めもなんですけど、その手前の段階の攻防戦みたいなのでちょっとこうなんだろうなエロい感じが伝わったんですけど、成瀬さんは意外ともういいよねはいみたいな感じで結構スタンダードで、で暗転後もなんかね紳士的にスタンダードだったんで、 P
PC 版の方はね、もっとね、嬉しいよ嬉しいよって高まってね、がっついてくるイメージだった気がするんですよね。PC 版ね、ゲームは持ってるんですけどね、あのパソコンがね、あれなんでね、古いパソコンじゃないとあれ多分見れないんですよね。そうか、面白かったですね。ちょっとまあ、じゃあこれ、成瀬さんのあれが出るんじゃないかな。保存します。はーい。おお、成瀬さん。ちょっとなんかこれ、ワイルドですね。ね、ワイルドですね。おまけを見ようかな。まあ、やっぱりあれだな。ほんと自分のね、作品にね、もうやらせて系男子はあって、考えてって言って、で、最後自分、主人公が、主人公からっていう流れが本当王道で、私もそうしてたわなんて思って、全部ね、成瀬さんルートで言ってたことはね、自分にブーメランになってますね。今ちょっとそれをしみじみしちゃいますね。キャラクターを見ましょうかね。ギャラリーを見ようか。成瀬さんはどの辺？よいしょ。あ、出てきた出てきた。テニスでしょ。あ、なんか出し切ってない感はある？成瀬さんって、この色、オレンジ色が成瀬さんなの？というわけでもない。ちょっとわかんない、これ。うん、そう思うとね、ここがピークな気もしますよね。なんかね、エロさのピーク。そんで、こっち意外とね、あっさりしていて、ケイタ君のお部屋のね、背景のベッドとは思えぬこのホテル仕様感のあるベッドになってるんですけどってね、ちっちゃいあのちょっとお子様感のある子供ベッドだったのになぁと。二人見て成瀬さんが寝そべっても余裕がある、なんか急になんかベッドのサイズがでかくなってる感じ。うん、中のね、チューの色違いはどうやって、あれチューのどうやって出すんだっけ、よいしょ、これ、あ、これだね、夜です。なんかね、このタイミング舌入れてなかったっけな、 PC 版って。この絵の時これチューってなってるんだけど、もうちょっと舌が入ってるんじゃねっていうのが一番あったような気がする。どこで入ってたかわかんなくなる。うん。え、これは、あ、顔が違うんだね。パジラットロン。え、でもオレンジ、え、色分けしてるとしたら、成瀬さんって、オレンジ色全部成瀬さんなわけじゃないよね。誰かわかんない、これオレンジが大きいんだけど。サウンジさんってなんかピンクっぽい色でだったような気がするんだけど、え、成瀬さんってそんなに出てくるの、これ、どこ、何これ何で、ちょっと確認したいのが死因ですね。よいしょ、なるせさんはどこかな、あった。やっぱ、一つ、
ナルセさんがお友達だけエンドみたいなのがやっぱあるんだと思うんですよね。これをちょっとあれかな、どうしよっかな、ここだけ、うん、多分ね、あの全部やだやだっていう、あのやめてくださいやめてくださいっていう選択肢を選んだらここ出ると思うんで、あのサヨンジさんみたいな感じで、その間のリアクションね、多分はちょっともうお見せしないかもしれないです。ここのね、あのエピソードだけちょっと出して、また後ろにね貼っつけて見てもらおうかな、サヨンジさんの時みたいね、この有意義だろうみたいな。多分、あ、でもどうなんかな、夢みたいだハニーって何があった？これ僕だけのハニー。うん、そうだよね。そうそう。あの、ジゴに出てくる立ち絵の部分と、スチルの部分だと思うんですよね。これね。だからここに失敗談があるんじゃないかと思うんですよね。うん、うん、うん。というわけでですね、よし、じゃあキャラでナルセさんのねお話を聞こう。誰のことが知りたい？ナルセさんに行きますよ。はい、ナルセさん。このあれちゃんとね、これ消える？あ、消えなかった。あのなんかこのパラメーターみたいなところがじっくり見たいなと思うと上からかぶっちゃうね。体力がやっぱり一番いいのね、ナルセさんはね。はい、自己紹介。名前はナルセユキヒポ、身長は183で血液型は O 型、うんうん、誕生日は12月12日のいて座、覚えておいてね。私ね、人の誕生日ね覚えられないんですよね。親のね生年月日とかでもね、一瞬ね書くときにこう書類いろいろ書いたりするときにね、んいつだっけとかってなるんですね。あのなんか十何日とかね、そういうこの成瀬さんは覚えやすいですよね。それから家族はダッドとマムとサオリの3人、すごく素敵な人たちだから今度ハニーにも紹介してあげるね。え、ナルセさんってあれ外国の地でもやっぱり入ってるのかな。え、沙織ちゃんも気になりますね。美女感が溢れてますよね。妹かな、じゃあ沙織ちゃんもね。ダッドとマムって言うとるで、あれかな、こうクォーターとかかな。好きな食べ物。もちろんハニー。食い物なんやな、やっぱりもう食べることしか考えてへんかったんやな。あ、ある意味鬼。え、鬼滅の鬼を食べてたよね。あれ食べてなかった？あれ食べてた。趣味。僕の趣味。あ、全部ハニー攻めか。ハニーの素敵な笑顔を見ることだよ。うんうん、ハニーの喜ぶ顔を見るためならどんなことだってしてあげるよ。恋愛体質。あとはハニーの喜ぶことを探すことと、ハニーの可愛さについて考えることと、それからハニーの、あの私がサヨンジさんのねここをね見るときのリアクションですよね。ケイタはどうして可愛いのかなって思ってるんでしょっていうのがね、サヨンジさんはなんか違うことを考えてたよ。将来の夢はハニーをお嫁さんにすることちゃう？やっぱり。ずっと幸せでいることかな。あ、でもガチのもある。テニスだったら四大大会で優勝するようなプレイヤーになること。応援しててね、ハニー。ガチのねやつもやっぱりあったね。安心した安心した。気になることはあれじゃない？ハニーが何かな、こうかなみたいなんじゃない？うん、気になること？ああ、僕はずっとハニーのことが。とてもとても気になっているよ。寝ても覚めてもずっとね。このね盛り上がりがね、いつまで続くかっていうのでね、芸能人さんとかでもあの付き合ってる時のテンションめっちゃ高かったり、新婚さんの時のテンションがめっちゃ高い人って
お別れになっちゃってません？なんか落ち着いてる系の人の方が、それはそれでまあ仮面とか書かれたり、ああいうのもおかわいそうなんですが、服装替え、テニスウェアに制服に私服3枚ですね。はい、で、成瀬さんね、終わったんですけど、そうだな、次はね、和樹行こうかなと思います。やっぱりね、一番自分が最初にやった時は和樹を後半に置いたんですけどね、やっててやっぱり和樹がの全貌が分かんないとね、間でちょっとね、やっぱり理事長の時とかも分かってる方がいいなと思うので、和樹をね2週あるんで、これも悩んだんですけど、その1週目を録画せずにやって、でも最後にね、確かねスチルが出たんですよね、お友達系のスチルが1枚。それで悩んだんですよね。その1週やった状態のデータから2週目からをや、2週目からを録画してやろうかなって思ったんですけど、それはそれでね、私がじゃあ前の方のリアクションとか結構ね見たことになっちゃうんで、まあもう2週だから和樹を飛ばしで、後半ね2週目を、1週目をちゃんと録画してやって、2週目で、2週目の方がやっぱりね、メインストーリーがバンバン出てくるんで、それをね、あんまり飛ばしながら見るっていうのもね、感情がね、移入がしづらくなっちゃうんでね、ああ、はいはいでやりたくないなとも思うんですよね。まあ、その辺悩むんだけど、まあ、1週目も一応ちゃんと飛ばしつつもプレイして、2週目もって感じでやっていこうかなと。思っておりますよ。まあちょっとで、このあと成瀬さんのね、ちょっと お友達エンドっていうのかな、恋愛じゃなかったエンドの方をね拾って、またねこのあとつないでいきたいと思います。とりあえず今はここまででね、多分同じ動画でねつなごうと思うので、はい、成瀬さんにね、西部から冷たく当たって出してきました。直接ね、そこから見たらエンドロールがね流れちゃって、エンドロールが同じ動画で2週になっちゃうんでね、ここだけまた戻ってきましたよ。おまけからね見ることにしましょう。いきますね。成瀬さん、お友達エンドですね。意地悪なハニー。ハニー、見つけた。成瀬さん。探してたんだよ、ハニー。見つかってよかった。探して。どうかしたんですか？もちろん、ハニーを口説きたくてね。どう？僕と付き合ってくれないかな？もちろん、OK ですよ。本当かい、ハニー？はい。それで今度はどこの学校と試合ですか？俺の応援でよければいくらでも応援に行きますよ。ハニー、ちょっぴり意地悪だね、僕のハニーは。いい加減
僕のラブコールに答えてくれる気にはなれないの？ダメですよ。俺、ナルセさんのことは好きだけど、付き合うとかそういうのとは。冷たいな。ま、それもハニーの魅力だから仕方がないんだけどね。魅力ですか。ああ、とっても魅力的だよ、僕のハニー。そうやって僕をもてあそんでくれる君に、僕はどうしようもなく惹かれてしまうんだから。ねえハニー、お付き合いがダメなら次の土曜にデートはどうかな。向こう側の岬に新しいホテルができたんだって。美味しい広東料理のお店があるらしくてね。広東料理か。ケイタ君ね、食べ物にね釣られますよね。それじゃあいいね、楽しみにしてるよ。高校生のデートのあれじゃないですよね、部屋までね。わかりました、ナルセさん。ね、これね。でも宿泊はなしですからね。部屋までね、撮ってる感がすごいですよね。本当に意地悪なんだから。すみません。ちょっとケイタ君がね、ド S エンドですね。なんか、ナルセさんがケイタ君の攻略に失敗したエンドですよね。ケイタ君がナルセさんを失敗したエンドっていうより、ナルセさんのときめきメモリアルでケイタ君を失敗したエンドですね。ね、うん、そうですね。一応まああれなのかな、サヨンジさんもそうなんだけど、そこからひっくり返るかもしれないぐらいにはなってるのかな。もうでもこうなっちゃってると、ずっとこの関係で恋に落ちることはないのかな、ナルセさんがどんなに頑張っても。私はあの途中のプレイ中にね、1年ぐらいかけたらいいんじゃないって言ってたんで、これナルセさんはそうしてますもんね、今ね、諦めてないんでね。はい、終わりました。意地悪なハニーでした。さて、じゃあね、次はちょっとこれの前にも被るかもしれないんですけど、カズキをね、やろうと思います。ちょっとね、ナルセさんどうだろう。私のね、リアクションがね、冷たかったかしらとちょっとね、思ったりもするんですよね。このケイタ君みたいな感じですね。カズキね、カズキもでも甘やかしいキャラだと思うので、カズキはね、3位で好きだったはずなんですよ。だからね、またカズキはまたね、キュンキュンさせてくれるのでしょうか。ナルセさんはね、面白くってね、キャッキャしたんですけどね。こっちもね、ケイタ君と一緒でね、ちょっとね、ナルセさんには S 心が働きますよね。それでは、今回はこれまでで、おやすみなさい。タマでした。